はい、こんばんは、速稼塾の久保です。今日もね、ノクさんからのメッセージをいただきました。まあメッセージというかね、まあ結構ガンガンと営業に来ている感じですけども、まあこのぐらいね、やっぱり自分の参加しているビジネスっていうのは人に押していかないといけないのかなと思います。まあでも内容っていうのは結構良くてですね、一つは速稼塾についてこのエキスパートというね、モデルに合致するのかどうかっていうことをノクさんなりの見解でいただきましたけども、私もまあありえない話じゃないかなと。で、広告費っていうのは結構ね、ビジネスにかける割合では大きいと思うんですよ。私は広告費に、まあ、お金をかけたことは、まあ、今まで1円もないんですけどね。自分でメディアを作って、そこのメディアで紹介してますんでね。まあ、ですんで、新たなる試みといいますかね、広告を出したら、まあ、効果はあるんだろうなとは思うんですよ。というのが、出さないよりも出した方が広告あり、広告効果って絶対ありますからね。今までやったことがないんで。ただその効果はものすごく感じてますし、私もね、結局自分の YouTube っていうメディア、もしくはメルマガってメディアで誰かを紹介する、誰かと誰かを引き合わせるってことをずっとやってきましたんで、その効果はね、本当に深く、感じているところですね。これはエキスパートは検討に値することだなと思いますし、まあ、挑戦してみてもいいかなと。もちろん結果がね、どう転ぶかっていうのは、まあ、私の力量次第ってところもありますしね、そこはエキスパート任せになるんではなくて、自分でもね、いろいろと頑張っていかないといけないところがあるかなと思います。まあもう一つはですね、あっちの方ですけどもね、 J の方なんですけども、こちらの方は私もね、おすすめしたい部分でありますけども、やっぱりこうあれですね、 J の方もいろんな会社と提携をしたいっていう気持ちだと思うんでね、十分話が通ることかなと思います。まあその前に私がね、その J のリーダーと関わりを持つと深く持たないといけないですよね。私なりに結構 J のグループの中では、まあ、一等血を抜く存在ではあると思うんでね、要求聞いてほしいなと、お願いを聞いてほしいなと思うんですけども、いかがでしょうかね。今のところ何のアプローチもないですから、そのまま通り過ぎていってしまうのかもしれません。まあ乞うご期待でございます。もう本当に私とノクさんのやり取りの中で、このエキスパートをはじめとするコンシェルジェっていう感じですか、このやり取りって何のことか分かんない方結構いらっしゃると思うんでね、本当心苦しいんですけども、まあ、これもね、私とノクさんがファミレスで2人でコーヒー飲んで喋ってるところを、まあ、他の視聴者さんは周りから見てるみたいな感じでね、思っていただければと思います。内容がね、知りたいよって方はあんまりいないかもしれませんけども、そのうちね、私ももうちょっと言える範囲で明確にお話したいと思います。まあ単純に言って、今のうちに参加しておいて、オープンマーケット後の、まあ、爆撃といいますかね、そこのチャンスにかけませんかっていうお話なんですよね。まあ、皆さんにもまた改めてお話することがあると思います。その時までもうちょっと待ってくださいね。失礼します。